歩み橋は神奈川県海老名市と厚木市を結ぶ相模川に架かる道路橋である。この橋の位置にはもともと相模橋と称する橋があった。現在の相模大橋の開通とともに相模橋は廃橋となったが地域住民の要望により流されてもすぐにかけ直せるような簡易な構造の沈下橋相模小橋を架けることになり、 1966年5月24日に開通した。それ以後、潜水橋に由来する潜り橋という通称で地域住民に親しまれた。大雨で橋の一部が流れてしまった場合、海老名市と厚木市が毎年交代で費用を負担することになっていた。しかし、台風が多い年は予算超過となる上、毎年交代での費用負担は不公平に見えることもあった。 また、夜間は危険なため、午後7時から午前5時までは人も含めてすべての通行ができないことになっていたが、これは地域住民には不便であった。また、一方通行であり、海老名から厚木方面のみに限り通行可能であるために、厚木市民側からは不公平だという意見も多かった。このような理由から、高級的な橋に掛け替えることになり、 1992年10月から着工を、1996年2月1日に開通した。なお、歩橋は接続路も含めて大型車の通行が禁止されており、これら車両は相模大橋に迂回する必要がある。海老名市川の上流から見た、歩橋の前景形式はバスケットハンドル型ニール線道瀬橋である。相模縦貫道路の開通。 周辺の道路事情の変化により、平成21度から24年度にかけて、歩み橋延伸整備事業を行うことになった。それに伴い、2012年1月17日から全面通行止めにして、工事を実施し、2012年4月27日に、工事を完了した。この工事により、橋梁が海老名川へ126.8メートル延伸された。 新相模大橋上里水管橋、県大相模川橋から歩み橋歩み橋、相模大橋,相模,大橋,相,模川橋梁相模川橋、この記事は以下のカテゴリでも参照できます相模小橋に関するカテゴリ。ありがとうございます。